こんにちは、ひでおさん。こんばんは。実はひでおさんに言いたいことがあるんです。ツッコミなしなんですけど。え、何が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 いい、もういいですって。言いたいこと何ですか？はい、今回ですね、はい、私九州スプラ甲子園出るんですよ、はい、え、九州？九州まで行ってスプラ甲子園のオフライン大会に出るの。すごいじゃないですか。なんで？なんで、1位を目指して行きたいんだけどさ、ちょっと見て、はい、この格好、俺の見てほしい。なんか、何その格好、俺ちゃん。ダサいべ。ダサ、なんかダサ。ファッション選手ないからさ。はい。その服貸してよ。やだ。そのひでおさんの着てるその服貸して。やだ、これ僕のお気に入りなんですから。そこをなんとか、だってひでおさんと一緒に戦ってるみたいになるじゃん。なんないなんない、無理。だって僕靴も取られちゃってんのに、服も取られちゃったらダメでしょだってさ、一人で戦うの寂しいから、やっぱひでおさんの力も借りたいもん。お願いだよ。よですよ。いないいないばー。ひでおさん、お願い貸して。やだやだ、無理。貸してくれるまで終わらないから、この動画。終わらないから。やだやだ。ダメダメ、貸してもらうまで終わらない。ダメダメ。やだやだやだ。ねえ、待って。やだやだ。ねえ。やだ。貸して。やだ。貸してよ、その服。脱いで。早く脱いで。脱げ。ふれ。ねえ、待って。ふれ。そんなに離されてないけど、足遅いから。足遅いから。全然、追いつけちゃうけど。ふれ。お願いだよ。お願い。うわ、びっくりした。おぉ。ひでおさん。貸してください。やだ。いや、なんかよ、頭まで下げてるのに、俺は。頭を下げてる。わかったよ、もう。じゃあ、このダサい格好でみんなに、うねちゃんってファッションセンスないんだ、ダサいねって言われなきゃいけないんだ。悲しいなぁ。じゃあ貸してあげますって。え、ひでおさん、はい、貸してくれるの？嫌だ。嫌なのかよ、ねえ。嫌なのかよ、ねえ。貸す。俺ひでおさんと一緒に戦うんだよ、九州甲子園で。はいはい、貸して。わかった。ありがとう、ひでおさん。わかったって。じゃあその服で行くね。はい、わかりましたよ。やったー、嬉しい。ね、まだ借りてないんだけどね。ね、帰ろうとしないでよ。ね、まだ、今借りてない。今貸せないでしょ。洗って洗濯してからでしょ。ああ、そういうことか。そういうことだよ。なんで今脱がそうとするの？おかしいでしょ。いや、だって。おかしいでしょ、それは。そのまま貸してくれないかと思っちゃったんだもん。いや、ダメでしょって。無理。ありがとう。はい。じゃあまた後でな。後でね。貸しますから、ちゃんと。またね。はい。まみれにしとこう。不要服汚して貸そう。ひでおさん、あれ何やってんの？え、ひでおさん、え、ねえ、なんか洗濯するって言ったくせに汚してから渡そうとしたらひでおさん、あ、気のせいですけど。